こんにちは皆様、今日はここに渡辺純子さん、ワインのスペシャリストとして活躍なさられてらっしゃる渡辺純子さんをお招きにしております。こんにちは。こんにちは。今日はお呼びいただきありがとうございます。いいえ、本当に渡辺さんから前にいただいた本、とっても役に立って、ありがとうございます。もうすっごい重宝しましたけど、確か本の名前はなんかワインを知らないとあなたはエリートじゃないよみたいな。そうなんです。はい、ね、そういうタイトルで教養としてのワインという題名がついております。素敵な、本当にもうその題名通りで、はい、やはり今レストランに行くと、はい、こんなたくさんもうね、熱いワインの、なんていうのリストくださるじゃないですか。それであれ見てね、こうもう白ワインから赤ワインからロゼからシャンペーンからバーッと並んでますけど、それもですね、レストランによってはもう国別で。あれを見てね、みんなね、あれこれどっから見たらいいのかなとか、どうやって選べばいいのかなってわからない人もたくさんいらっしゃると思うので、本はもうとっても役に立ちましたね。ありがとうございます。本当におっしゃっていただいたように、まずエリートの方がワインを知ってるっていうのはもう欧米では当たり前のことで、はい、日本の皆様にもワインを教養としてっていうとちょっとおこがましいんですけれども、そういうレストランでも自分でそのワインリストから選べるような、そういうそうですよね、なればいいなと思う。そうですよね。なんかこのワインソムリエかなんか来ちゃうと、ドキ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 みたいなって、あれもうなんかどうしちゃったらいいかなみたいにならないで、なんかさらっと買わせるようになったらおしゃれですよね。自分で選べたらね、もっとワインも楽しくなるんじゃないかなと思いまして、それで最初の1冊目はもう本当に教養というか、もうワインの知識というよりもワインにまつわる歴史であったりとか、そのちょっとしたまつわるエピソードみたいな、そんなものを書かせていただきました。そうですか。確か渡辺純子さんは2001年にクリスティーズにお入りになって、でそしてもうすごいキャリアを積んで、そしてワインのいろいろオークショネアとして、活躍なさられたんですけど、もともと渡辺さんはどういうきっかけでお入りになられたんですか？もう全くワインと関係ない仕事をしていたんですけれども、ある時ですね、ペトリュスというフランスのもうすごい高い一流の赤ワインなんですけれども、そのワインを飲んで、世の中にこんな美味しいワインがあるんであれば、もう私の人生ワインに捧げましょうっていうぐらいの気持ちで、それでワインの仕事をしようと思ったんですね。でそれでフランスに行きまして、ワインの勉強をして、でどうせワインの仕事をするんであれば一流のワイン、高いワインを扱いたいと思って、それで、オークションで働こうと思いました。素敵ですよね。ですけどそれこそクリスティっていうところもあるので、世界の富豪の方たちとたくさんお会いになったり、でその人たちがどんなワインを好んでコレクションするとか、コレクターもやっぱり多かったわけですよね。そうですね。ほとんどがコレクターの方でしたね。そうですよね。あと3割ぐらいがワインのビジネスをされていたりとか、ワイン関係のお仕事をされている方だったんですけれども、当時はですね、コレクターの方が多かったです。当時はというのは今はだいぶワインビジネスの関係の方もオークションでワインを買うようになりました。そうですか。個人で、選ぶとしたらどういうような、ワインであんまり高くもなく、かといって、そんなに安くもなくそういうワインってどういうワインですかね？そうですね。私がその1冊目の本でも書かせていただいたんですが、今世界的にロゼワインがすごいブームでして、ロゼレボリューションっていう言葉ができているぐらい、そのみんなロゼを飲むようになりました。昔はなんかロゼっていうとちょっと甘いとか安いっていうイメージがあったんですけれども、今は芸能人の方とか、例えばサラ・ジェシカ・パーカーとか、
ボンジョビとか、カメロン・ディアスとか、そういう芸能人の方もロゼワインを自分の名前で自分のブランドで出していますね。あ、そうなんですか。それはね、それは興味深いですよね。でロゼっていうとちょうど白と赤の中間なんで、考えてみたらもういいですよね。一石二鳥って。そうですね。本当おっしゃる通り、何にでも合わせやすいんですよ。そうですね。お肉でもお魚でもお寿司でもいいかもしれない。お寿司でもおっしゃる通り、そうなんです。お寿司にもすごくあって、日本の今レストランでも、日本食のレストランでもロゼワインを置いてらっしゃるところが多いって聞いてます。そうですか。じゃあもうこれから私もロゼを頼むようにしたいと思います。何か純子さんがずっとワインの仕事をなさられてて、なんか思い出っていうか、心に残るエピソード、例えばこう人がこんな高いワインを買ったとか、こんなふうな詐欺もあったとか、いろいろあると思うんですけど、どうなんでしょうかね。そうですね。もう詐欺っていうのがありまして、そのワインの偽造ワインというのが世界中に出回ったことがあったんですよ。でそれを作っていた人がルディっていう名前なんですけれども、彼はクリスティーズのお客様で、よくお客様っていうこともないんですけれども、よくクリスティーズに来てワインを買ってたんですね。それで私もそのルディにいろいろワインを勧めたりとか、みんなでクリスティーズの中でワインテイスティングとかディナーをする時も彼を招待して、ですごくワインを買っていただいてたんですけれども、いいお客さんだったわけなんですね。いいお客さんだったんですよ。でも実は、その方が自分で買ったワインを飲みますよね。で瓶を持って帰ってそこに安いワインを詰めて、でまたコルクを閉めて売っていたっていうのが始まりなんですけれども、それからもうどんどんエスカレートしまして、その偽造のラベルを作ってワインのボトルに貼って売ったりとかで、まだまだその作られたワインが全部回収されていないんですけれども、もう120億くらい出回っているんじゃないかということで、今ルディはジェールに入ってますけど、すごい大きな詐欺事件がありました。で確かにその方から買った方っていうのは、もう言えないですよね。言えないし、だからこれを逆に言えば、買ったって言ったら無一文になっちゃうから、そうなんです。だからみんな黙って隠してるかもしれない。このまんままた詐欺をその次の詐欺にして、もう分かっててもそれを他の人に転売するとかね、そういう方がいるんですよ。だと思いますよ。だからもうなんかババ抜きって言ってだからもうそういうやっぱりオークション会社とかちゃんとしたところから買わないっていう風潮になってますね。そうですか。確かにワインってコルクを開けなければわからないかもしれない。いやわからないんですよ。実際高いワインってこんなもんかなって思われちゃう方もいるし、いくら例えばロマネコンティってすごくいいワインなんですけれども、ロマネコンティでもやはり作られて10年経って20年経ってってなると、だんだんワインの味って変わってくるんですよね。なのでその間にワインの味が変わってしまったり劣化してしまったり、なので皆さん飲んで、いやこれちょっと違うんじゃないって言ってもはっきりこれは偽物だって言える方がいないんですよ。だからそういうの考えたらすごく知能犯ですよね。いや本当おっしゃる通りで、そのルディは、クリスティーズとかサザビーズとか他のオークション会社からもよく招待されていたんですね。だからすごい舌が肥えていたんですよ。本物のロマネコンティを飲んだ経験があるので、その味そっくりに作っていたんです。すごいですよね。彼の家に行くとその安い南米のワインがたくさんありましてそれを何億で売ってたとか、それにちょっとこうブレンドするんですよ。自分で自分で、それでその隠し味はお醤油を 2,3 滴垂らすそうすると本当にそうするとね、なんかこうちょっと熟成された赤ワインの古い感じが出るんですか。
じゃあ今度このお醤油を一時的にで垂らしてちょっと飲んでみてそれは初めてですけど、それで急にね、もうボトルを入れ替えてね、でもうコルクは取っちゃっといて、そしてこうデカンタにこうトロトロと、そうですそうです、なんかいいような悪いようなね、もうでも本当にそういうお話伺ってると、なんかいろんなことをもっと勉強しないと結構大変ですよね。ね、そうですね。もうワインはそのルディが作ってからもたくさんフェイクワインが作られるようになったので、だからもうこれはちょっとラベルが違うんじゃないかとか、この高い割には高いワインの割には安すぎてもやっぱりちょっと疑った方がいいんですよ。だからね、なんかワインのその世界的に出ている相場ですとか、このラベルはこれは違うんじゃないかとか、そのワインの中でもいいヴィンテージと悪いヴィンテージがありますので、そうですよね。よくポイントでも何年に出たのは同じ会社から出てても、何年に出たのは例えばこれだけのポイントだけど、同じ会社でもこの何年に出たのはあんまり良くないとか、やっぱり年数にもやっぱりそのブドウだから収穫に関係あるわけですよね。そうなんです。だからこのワインの銘柄はこのヴィンテージはいい、このヴィンテージはあんまり良くないということもなんとなく頭の中に入れておくと、だから2になったら、さあこのワインは2000何年の何々のところでできた時のものだからとか、何年のってやっぱり言わないと、やっぱりこのソアにはなれないかもしれないですね。ただここの会社の何々っていうんじゃなくて、2000何人の何人でね。でも最近またね、ワインの本をまたお書きになりましたけど、ちょっとこれなんか。これに対してちょっと説明していただけますか、ラジオの方たちに。ありがとうございます。これがですね、語れるワインと言いまして、2020年から始まったコロナで、皆さん家飲みが増えたんですね。それはもう私超家飲みで、そう家飲みの方に向けてここにも書いてあるんですけども、家飲みで身につけるその語れるワインということで、ワインっていうのは私もそのワインの味が好きなだけじゃないんですよ。ワインの歴史であったりとか、そのワインにまつわるエピソードっていうのがすごく面白くて、まず最初のページからそのワインの歴史についてまず書かせていただいてるんですけれども、そういった歴史も8000年前にワインは作られているんですね。だからその時に作られた様子ですとか、その後どうやってワインという存在が変わっていったかっていうのを書いているんですね。そうですよね。私が知ってるのは酒と女となんてそういう時は必ずワインですものね。そうですね。で、昔のその8000年前のに作られた時は、そのワインっていうのはやはり人間が生きていくために必要な栄養源だったと思うんですね。やっぱり飲むお水もないし、食事といえば当時ヨーロッパはもう狩りが主流だったので、動物を取って食べて、そしてそのワインっていうのはある意味その人間の体を酸性に傾くのをアルカリ性に保っていたっていう、そういう要素があるんです。わかりました。私も今度いいお友達とね食事する時ね、私ワイン飲みますけどね、私今からね体をアルカリ性にしますそうですね。確かに面白いかもしれないですよね。それでなんか栄養源を保っていた。そしてその後にその8000年前はジョージアというところで見つかったんですけれども、ジョージアですね。その後にギリシャですとかエジプトに渡ったんですよ。で、ギリシャとかエジプトに渡ったワインはもう神が作ったワインということで、もうそのワインが、ワインを飲むと酔うのも神のおぼし飯っていうふうに思われていたんですね。自分の都合がいいように、その変えちゃうのもギリシャ人っぽいそうですねっていうことですか。でも本当にこの本すごい楽しみです。ありがとうございます。これはどこの会社からお出しになってらっしゃるんですか？こちらはですね、日経新聞社から
そうですか。はい。わかりました。またこの本も必ずベストセラーになりますね。皆さんどうぞ楽しみにしてください。それでは、それを最後に終わりにしたいと思います。今日はありがとうございました。今日どうもありがとうございました。こべちゃんもよくワインのこと分かったね。一生懸命聞いてましたよ。そうですね。じゃどうもありがとうございました。